水害の慰霊碑？自殺の慰霊碑じゃないよな。群馬県肥料管理者の方が建てた慰霊碑でございますね。ちょっと 裏見ればわかるんじゃない？ダムの慰霊碑なのか、うん、それの水害の慰霊碑なのか、飛び込んだやつの慰霊碑なのか。裏に書いてあるじゃん。殉職って書いてあるじゃん。あー、じゃあダムの建設に関わった人？発電建設事業。ああ。若い。40代とか。本当だ。71歳で働いてる人いるよ。それ多分現場監督とかじゃないの。愛の助とか昔のお名前じゃないの。昭和51年ですよ。なるほどね。じゃあダム建設に当たって事故などで亡くなった人。そうですね。40代で亡くなってるのきついな。茨城県ですよ。茨城、根本茂雄さん。ね。一生名前が残るけども、そんなん嬉しくないよね、生きてないんだから。ね、昭和51年、うん、なるほど、うん、はい、じゃあ上戻りましょう、はい、戻りましょう、うん。